今日はどんなお料理でしょうか。はい、今日はキエフカツレツです。油温度調節機能を使ってキエフカツレツを作ります。ではまずですね、香味バターを作っていきますね。はい、室温に戻したバターにおろしニンニク、刻んだパセリを加えよく混ぜていきます。中にソースとして包んでしまいますので、これ自体に味をつけますので塩でよく混ぜます。はい、でこうもこれで出来上がりですね。ではお肉ですね。はい、鶏のささみ肉は筋を取り、真ん中に包丁で切り込みを入れ平らになるように開いていきます。包丁濡らしてもらうと滑りますので、お、はい、やりやすくなります。開いた鶏肉の片面に塩コショウで下味をつけ、先ほど作った香味バターを鶏肉で包んでいきます。これは揚げた時焼いちゃわないんですか。はい、それがですね、この後の衣に秘密があるんですね。はい、お、通常の小麦粉、卵、パン粉というふうにつける、衣よりもこの衣をつけてから今日はパン粉をつけます。そうするとこの衣がですね、先に火を通って固まってくれるんで、中のバターが外に出にくいんですね。おお、香味バターを包んだ鶏肉に小麦粉をつけたら、あらかじめ用意しておいた固めの衣につけパン粉をまぶします。はい、ではお肉を揚げていきますね。はい、はい、油の温度はですね180度で揚げていきます。わかりました。では油温度調節機能を使って設定しましょう。180度の油でキツネ色になるまで揚げていきます。いい色になってきましたね。はい、美味しそうな色になりましたね。はい、ではもういいですね、揚げていきます。こんがりとキツネ色に揚がったらお皿に盛り付けます。切った瞬間、香味バターが溢れ出るキエフカツレツの完成です。切ってみましょう。わっ、わーすごい、香味バターが溢れ出しました。あー、いい香りですね。いただきます。うん、いい香り。あー、香味バターの味も口に広がりますね。あと衣がサクサクです。で、ささみのお肉にバターの味がちゃんと染み込んでますね。もうなんて言ってもこのあっさりとしたささみとバターの相性抜群です。炎で料理ショー、次回は桃のコンポートとフルーツのグラタンです。お楽しみに。